どうもこんにちは、エリナでございます。いやまあちょっとベッドの上から失礼します。まあそんぐらい気楽に見ていただいたらいいんですけども、いやもう今日は特に何というよりも、まあ、最近の動画にしてないオタ活のね、まあ雑談みたいなのしようかなと思います。のんびり行きましょうね。私もコーヒーなんか準備しちゃってるんで気楽に見ましょう。そうね、まずは何から行こうかね。12月何してたかって言ったら、まず一番最初にこれかも。12月じゃない、11月最初にしたんはこれ、あのついてくんの一番くじやりました。このシルバーさんが欲しいって欲しいってしゃあなかったんでやりました。で今回はあの、にたかさんっていうイラストレーターさんがやってたやつなんですけど、私あの、トーラブも初期っていうかまあ、朝にはやってたんで、知ってるんですけど、あの、むつのかみくんでしょ?むっちゃんとか、今はもうちょっといろいろ担当されてるかもしらんけど、顔、いいと思って、好きなんですよね、もともと。で、にたかさんやんと思って買いました。ね。フロイドさん推しの友達が朝からね、めちゃくちゃぶん回しに行って。まあそれもアホな感じやけど、そんなアホが好きと思って、オタクって楽しいなと思いながら、友達は推しのフロイドさんが出たらもう終わるみたいな感じやったから、出た時点で残りなんぼやったよって聞いて、残りをかっさらいに行きました。いやー楽しいよね。多分残り25、6あったような気がする。ちょっともう、記憶が、もうね、おばあちゃんなんでちょっと覚えてないんですけど、全部引いて、ラストワンショーまでしっかりちゃっかり回ってきたって感じですね。とりあえずね、残ってた中にディアソムニアのタオルもあったから、飾ってます。はぁ。いや、ちょっと待って、ディアソムニアの話したらもうほんまに大変なことになっちゃう。何だしょう。ね、何だしょうしたんやけど、今、やりましたけども、もう、ちょっともう、もうネタバレできないからあれなんですけど、いやもう、しんどいってなって。やばかった、その晩。ずーっとシルバーさんのこと考えとった。怖い。でね、私あのもう、セレクくんも最近可愛いって可愛いってしゃあないから、ガチャも回すじゃないですか。あ、ちょっと待って、その前に、今さ、あの、ネットってなんてやろう。ツイッターキャンペーンみたいな、クリスマスホリデーみたいな。毎日日替わりで、こう、シュッて、ギフトカレンダーみたいな。今日はログインしたら何がもらえますよ、みたいなやつがあって、ランダムで二人出てくるんですよ。もう、毎日一応やってたんですけど、その、セレク君率がえげつなくって、いや、マジでこんだけ、このギフトカレンダーで来んねんから、ガチャも来な、許さんよ、と思ってたんですね。天才の方はお気づきかもしれないんですけど、ガチャ、天井すり抜けましたね。セレクくんってなったよね。うちらマブじゃなかったんと。いや、まあ、両服はこれから工場になるから、もうちょっと無理せんとこうと思って。しかもセレクくん新春ガチャもう SSR 決まってるから、多分それも回したくなるやん。ちょっと我慢します。ラギタンも SSR やんね。うわ、こう上。こう上。ついてくんもガンガン来てます。本当にね、この1年ちょうど1年ぐらい前からすごい大変なハマり方をしたジャンルなので、ついて沼1周年って感じですね。祝でいいのかな、祝でいっか。はい、うたぷりくんでココスコラボして、なんかそのお話聞きたいと言っていただいてとても嬉しいんですけども、ありがとうございます。ココスは初日に行きました。初日十字回転の回転待ちして、待ってる人も前に3、4組ぐらいあったかな。あの、全然歌プリ友達じゃない友達がね、ダメ元で来れませんかって聞いたら、行くやんって言ってくれて、あ、ミューズおる思いながら一緒に行けました。まあ、入ってすぐにコラボグッズがアクスタと缶バッジあって、で、7人。だから上限、各上限も7つまでだったんで、どっちも上限買いました。で、まあ、缶バッジもご飯もあったり、間にという感じでテレビで開けてね、あ、やったでー、言うて、
顔がええわー言うてやってたんですよ。まあお料理運ばれ始めたから、あ、じゃあどうせやったらみんな並べて写真撮ろうと思って残りもバーッと急いで開けたら、おや7つ買って開店と同時にもう順番でそのままガシッと買ったから、まさかねそんな並んでないと思わずね。しかも私の推しの時矢さんがいなかったんですよねそんなことあるってめっちゃ落ち込んだその日いや友達ごめんなあの日ご飯食べながらもうふとした時にめっちゃこう気づいてしまって、ずっと食べ息ついてて、いやマジで落ち込むってずっと言ってた。落ち込んだ、なんか久々にめっちゃ落ち込んだ日でしたねあれ。まあでもあのダブリでセシルちゃんは2つ引いてたんですけど、私は友達にセシルちゃん推しの友達もいるから、その方はトキヤさんも2つ引いてたんですよいやウィンウィンと思いながら、はい、そんな感じで無事揃えることができました。スタイリッシュ、イエーイ嬉しい、かわいい。まあ、しょうちゃん見えてなかったかな、見えてたかな食べれるサイズやね。私が行った店舗は、あの、トキヤさんのパネルがあった店舗なんで、マジスタイルええなぁ、思って。改めて179センチ、59キロの、あの、体型を目の当たりにして、しんどってなった。で、まあ、コッコース、ね、お料理注文したら、コッコースはもうね、週ごとで担当グループがあるから、まあ、一周目が、ルレ、音屋さんの月屋さんやったから、まあ、一周目の最初に行ったんですよ。でね、ファイルも、4枚もらった。1枚はね、友達が、あ、ついでやからこれで頼んであげるって言って頼んでくれて、はぁ、ここにやっぱ女神おる思いながら、ありがたく頂戴いたしました。はーい、今日のイケメン、ショットでーす。かわいいですね。うわ、反転見える?あ、これ耳よな、最近見えないね。失礼しました。私一人が楽しいやつですね。いや、このね、外の、このデザインもめっちゃ可愛いよね。これのステッカー出してやだめっちゃ思ったんですけど、私だけかな。これも一周目か。これ、こういうやね。こういうもあるよ。はい、じゃあ、トキヤさんもこんにちはしといてください。ここではね。はい、握手はいなかった時期ありましたけど。可愛いですね。今日も下まつげが可愛いですね。完璧やね。何のマスカラ使ってんの?やっぱシャネルとか使ってる。いや、でもトキヤさんシャネルじゃないな。逆にクリニークのやつとか使ってそうじゃない?普段使いはしてないと思うよ、下まつげ。ただ、撮影の時とか、メイクさん作る時とかは使ってそう。ちゃっかりね、トキヤさん2枚ゲットしました。ちょうど2週目の時か、友達が誘ってくれて、中野店に行ったんですよ。もうココス自体にもう何?のぼりとか、もう完全にアフターリッシュとコラボしてるっていう店がね、中野店だけやってるんですけど、それにも行ってきて、いやーもう中にもさ、2つあのさ、撮影されたショットがありまして、大興奮でございますよ。はい。はい、これ、サムライズムですね。あーなんかめっちゃ懐かしい。そろそろか、ぐらいからさ、年始にかけて、来年にかけてか、結構上映してくれるとこをまた決定しててさ、ありがてえ話を。で、ほんまに嬉しい。ほんまに嬉しいよね。見たいね、もう。ねえ、まさとさん。そうだな。言わすな。いや、でもね、泣くことってストレス発散になるから、すごない?泣いてストレスも発散させてくれるし、顔が良すぎる、あの、完璧な、パフォーマンス見せられてときめく心、あの若くなっちゃうもんね心が最高よ。はい、でレンさんですね。がっかりコンプリートしとりますわこの女。中野店もうさすがすぎた。歌プリファンしかおらへんからね、放送始まったらみんな黙んのよ。めっちゃ面白くない最高と思いながら耳澄ましてました。ありがてえ。そういうとこ好き、そういうとこ好き。
ブタブリファンの皆様のね。大好きです。あ、のっちゃん出てきた。最高。んで次は、これかな。これ買いました。シャイニングライブ。フィフスアニバーサリー CD でございますよ。出たね。フィフスか。まあこれ、シャインとスターと、あと月ムーンやっけ月やっけうん。まあ、3種類これあるんですけど、私、音屋さんと時屋さんが推しなんで2種類買いました。うん。アニメイトか。アニメイトで買ったんで、特典もいっぱいついてきた。ね、こういう。クリアファイルとね。あ、これも判定見える。最高。はぁ。え、でもこれさ、ほんまさ、組み分け絶妙っていうか最高じゃない？いや、なんか、うん、めっちゃ好きな組み合わせ。スターとかさ、もう歌唱力がバカじゃない？いや、でも歌プリのね、声帯担当してくれているお方たちは皆さん、歌も上手でいらっしゃるから、ちょっと意味がわかんないんですけど、かわいい見る？こんなかわいい時矢さんが拝めるのは、シャニライフィフス CD だけ。え、マジかわいいんですけど。お父さんも見せた子。はーい、かわいいです。今日もかわいいです。でもやっぱさ、まさとさんがさ、個人的にいっちゃんこういうイヤリング系映えるなって思う。まあね、髪型的にもイヤリングが見えやすいっていうのもあるんですけど、いやー、素晴らしい。ランマルパイセンのイヤリングもときめきます、個人的に。こういう形のピアスとか絶対せえへんやろってタイプが、こんな綺麗系なごつめのをしてくれるとちょっとときめいちゃうよね。いや、曲さ、皆さん3曲のうちどれが好きでした？私はね、どれも好きなんですけど、まあでもジャンルがちょっと違うね。でも初見で聴いた時に、あ、好きって思ったのはサンシャインメロディーでしたね。音屋さんと翔ちゃんとランマルパイセンのやつ。なんでかなと思ってたら、あの、やっぱ歌詞やね。見ましたら、あげまつさん、作詞やん。確か。サンシャインメロディー。うん、やっぱそう。わかるんよね。こうね、やっぱプリンスの言葉がまっすぐに入ってくるのって、あげまつさん作詞の曲なので、それが多分刺さったんじゃない？私みたいな女には。これもまた絶妙ね。サンシャインメロディーは、作詞はあげまつさんしてるけど、作曲、作編曲は違う、菊田さんだし、サンシャインメロディー。チュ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 。あとね、これね、DVD もついてるんですけど、シャニロマの2番が初見でした。そうなんよ。1番の方はさ、シャニライフ通にしてたら流れてくるから、もう見慣れちゃってるんですけど、そういえば私、シャニロマの DVD 買ってないわ、と思って。まあ、その時出戻ってなかったのと、DVD は確か初回限定版にしかついてなかったから、やっべーと思って。ここに来て初見見れんの最高。っていうかフルありがとうって感じ。いやもう、フォースライブは多分ね、友達に一回見せてもらったんよね、なんかの時に。見たことがあったから。いやもうシャニーラもマジで5回ぐらい連続で再生したな。最後これ開けたいと思います。さっき届いてん、どっちも。今日発売の歌プリのオールスターアフターシークレットのゲームですね。一丁前にブロッコリーとアニメイト2箇所で注文したんで2つ届きました。お、あ、いっぱいついとる、いっぱいついとる。これブロッコリーかな。胸キュン You Make My Day 御曹司のドラマ CD やね。私が聞いていいんかなってちょっとそわそわするやつや。もう一個の特典っすよ。アフターシークレットデイズ CD。いや、メインこっちなんよ。ゲームやね。メインはゲームなんですけどね。いや、ASS も私やった記憶がないのでやらねばならん。今宵も二人最高のマリアージュやん。結婚やん。ちょっと見てもいい？まあ、CD やからね。何が書いてんの？やばいやばいやばい。やばい。やばいやばい。やばい今隣におって、あの、愛を囁かれてるみんなに。
ちょっと今から時矢さん見ます。時矢さん行きます。もうそういうとこよ、ほんとに。あるよね、そういうとこ。今日一の声出た。あ、みんなめっちゃいいな。うわ、しょ、しょうちゃんやば。気をつけな。え、ちゃんと気をつけた方がいいよ。いや、この、え、これ系の言葉を言われる CD なんですか、もしかして。思わず今、ごっくりしちゃった、喉。やべ、マジかよ。いける？え、ちょっと。こんなウォークマンに入れてさ、街中歩いた時に流れたら大変よ。マスクなかったら人権失う案件や。まあ大体ドラマ CD はそうなんですけど。アニメーターの方も開けるか。どんだけあんねん。わーおわーおやばー見える？キラ、キラ、いや。かわいい。めっちゃかわいい。判定、判定やばい。あ、デイちゃんごめん見えてなかったな。この顔面のために生きてるわ、私。え、待って、めっちゃ可愛い。は？は？え？ま、は？大混乱、大混乱。ビビるぐらい時矢さん可愛い顔してる。やばいな、これは結婚やな。見てよ、だって、手差し出してるもの。手差し出してるもの。結婚やん、こんな。ありがとう。え、もう今日うるさ、今日ほんまに私うるさいな。アニメイトは、おもてなしアイドルとの夢の共同生活へようこそ？大丈夫かな？こんな。いいんかな？なんこれ？いや、何これって書いてあるの？なんかこんな、ケース出てきた。え、何やっけ？もう何も覚えてないよ。何やろ？アクセサリーケースみたいな感じかな。鏡ついてる。うわー、これはもう、年末年始、こっそり一人で、ドラマ CD、聞いてニヤニヤする回を開こうと思います。あ、ブロマイドついてる。高画像のやつ。やったで。これもジャルコかな？というわけでね。本日、アホみたいに2つのゲームを買いました。これで、おそらく本編系のやつは全部出たから、ぼちぼちドルチェビータくんの出番やな。あ、東京カラーソニックの、あれ入ってる。東京カラーソニックは見たことはないねんけど、イラストがさ、A3 と同じ方やん。私 A3 顔ファンやから、ちょっと気になってはいるよね。舞台するんや。へぇー。おしゃれよね、めっちゃなんか。A3 の時から思ってたけど。顔ファンっていうか、一部は見たって感じやね。だから後から入ってきた4人のメンバーを全然ちょっと知られてないって感じ。でも、あざみくん可愛いなって思ってます。これこそ顔ファンなんよね。こんな感じかな。あとはね。ああ、SSS の到落が。明日？笑ってクリスマスを迎えることができるのかどうかでございますよ。というわけで最近のオタ活こんな感じでございました。動画にしてないけど結構ちょこちょこね買ったりはしてます。根っからオタクなんでね、いろんなものに手を出しておりますよ。でジャンルは2つですけどね、ついしてくんとうたぷりくんですけどね。来年もオタク頑張るぞい。それでは今日もご視聴ありがとうございました。またどこかでお会いしましょう。バイバーイ。ああ、幸せになっちゃったね。ねえ。オタク最高。